猫が飼い主のそばにいたいサイン参戦。特に最後は愛おしすぎる。一つ目は飼い主を追いかける。飼い主が部屋を移動するたびに後を追いかけるのは猫が一緒に過ごしたいと感じている証拠。そんな時は一度止まって撫でてあげよう。二つ目は鳴き声を出す。猫は鳴くことで自分の存在をアピールしてそばにいてと訴える。声のトーンや高さが変化する。三つ目はゴロゴロ喉を鳴らす。これはリラックスしている証拠であり、そばにいてほしいという猫からのアピールでもある。みんなが気になる猫の行動をコメント欄で教えてね。